山行きをつなぎます。We will soon make a restop at Dazu. This train will be coupled to the Uzushio Limited Express bound for Okayama. Thank you. まもなく歌津に着きます。3番乗り場の到着、お出口は左側です。歌津でお降りのお客様、車内にお忘れ物、落とし物などなさいませんようご注意ください。境で高松方面ご利用のお客様、お乗り換えです。快速3号と南風2号高松行きは10時ちょうど、着きましたホーム向かい側4番乗り場から発車をいたします。お客様にご案内をいたします。次の歌津駅ではこの列車の前側に高松徳島方面から参ります特急うずしお6号岡山行きをつなぎます。つなぐ際は列車が大きく揺れる場合がございますので、お立ちのお客様お足元にご注意ください。また連結作業完了後にこの列車のドアが開きます。歌ってお降りのお客様、作業完了まで今しばらくお待ちください。この列車は歌津を出ますと瀬戸大橋を渡りまして小島終点岡山の順に停車をいたします。
せをいたしました。特急南風号ドアが開きます。ドアが開きます。